皆さんこんにちは。今回のトピックは Unity における C シャープのアシンクアウェイト対応です。最近の Unity のバージョンでは C シャープスクリプティング環境の近代化の一環として非同期処理、いわゆるアシンクアウェイトへの対応が進められています。今回はその対応の状況と方向性についてお話ししたいと思います。今までアシンクアウェイトは使ってこなかったという方も今回をきっかけに興味を持ってもらえれば幸いです。まず最初に触れておきたいのはアウェイタブルクラスについてです。このクラスは Unity 2023.1 の新機能となります。通常 .NET のアシンクアウェイトではタスクやバリュータスクが使われると思いますが、 Unity ではアウェイタブルがアシンクアウェイトの基本となります。アウェイタブルクラスは Unity のコルーチンをアシンクアウェイトの書式で使えるようにしたものと考えると分かりやすいかもしれません。例えば従来のコルーチンの書式はこんな感じでした。 Wait for seconds をイールドリターンして1秒間待ったり、 null をイールドリターンして次のフレームを待ったりという感じですね。これをアシンクアウェイト風に書き換えるとこんな感じになります。Wait for seconds async を使って1秒間待ったり、 Next frame async を使って次のフレームを待ったりできます。これだけだとコルーチンと比べてそんなに便利そうに見えないかもしれませんが、この時点でも有利な点はあります。例えば async void 関数は単なる void 関数としても扱うことができるので、 Unity イベントに登録することができます。つまり UI のコールバックなどでも使えるということですね。 UI のリアクションの中で時間経過を扱うことも簡単にできます。もう一点、 Unity 2023.1 で行われているのは一部 API のアシンク対応です。例えばこの Async GPU Readback という GPU からデータを読み出すためのクラスがあるんですが、これに Async バージョンが追加されています。従来この API は読み出し完了の通知をコールバック関数で受け取っていました。こんな感じのコードですね。この方式は実は微妙に使いにくいところがあります。例えばデータ読み出しを開始したフレーム番号を記録したいと思ったらどうすればいいのか。ここで特定したフレーム番号をここで使いたいんですが、こんな感じには書けませんよね。ここからここへどうやって変数を引き渡せばいいのか、これ解決するの結構めんどくさいです。これが新しいアシンクバージョンのメソッドを使えば簡単に解決できちゃいます。フレーム番号を特定してデータ読み出しをリクエストしつつ await で結果を待ちます。結果を得た後そのままこれらの変数を使うことができます。だいぶシンプルにまとまりましたね。次に紹介したいのは、アウェイタブルを使ったバックグラウンドスレッドの活用です。アウェイタブルクラスには、バックグラウンドスレッドアシンクとメインスレッドアシンクという2つのメソッドが用意されています。これらのメソッドを使うことで、簡易的に処理をバックグラウンドスレッドに移すことができます。具体的な例を見てみましょう。先ほどの GPU リードバックのサンプルで GPU から読み出したデータを PNG 画像形式で保存するようにしてみました。簡単に実装できるんですが、このエンコードとファイル書き込みの処理は結構時間がかかります。こんな風にメインスレッドで動かすと処理がここでブロックしてしまい、画面が一瞬固まってしまうかもしれません。そんな時はこうやってバックグラウンドスレッドアシンクを使って処理をバックグラウンドスレッドに移すことができます。そして処理が終わったらメインスレッドアシンクを使ってメインスレッドに戻すわけですね。これで時間のかかる処理を裏で動かしてブロッキングを避けることができます。ただし Unity の API のほとんどはバックグラウンドスレッドで使うことができないので注意してください。ここで使用しているイメージコンバージョンクラスは特別にスレッドセーフ対応されているので、このような使い方ができます。最後に紹介したいのはキャンセレーショントークンです。Unity 2022.2 においてモノビヘイビアにデストロイキャンセレーショントークンが、アプリケーションにエクジットキャンセレーショントークンが実装されました。
キャンセレーショントークンというのは、アシンクアウェイトを使った非同期処理の中で処理の中断を行うための仕組みですね。ユニティ上のゲームオブジェクトの破棄やアプリの終了をトリガーとして非同期処理を中断したい場合に、これらのキャンセレーショントークンが使えます。こんな感じでユニティのアシンクアウェイト対応は着々と進められていますが、残念ながらまだ問題も残されています。例えば GC アロケーションの問題があります。アウェイタブルクラスではオブジェクトプールを使ってオブジェクトの再利用を行っていますが、これはアウェイトを行った場合のみという制約がついています。こんな感じに呼び出し側がアウェイトを行っていればプールに回収されます。でもこんな風にスタートやアップデート、ユニティイベントで呼ばれるコールバックなどはアウェイトを経由しないのでプールには回収されません。GC アロケーションが発生し続けることになります。これはちょっともどかしいですね。またバックグラウンドスレッドについてもユニティ側で特にスレッドプールを用意しているわけではありません。なのでこの下の関数のようにタスククラスを使っても実質的な処理は変わりません。コルーチンとのアナロジーを考えるとメソッドを使った切り替えも悪くないんですけどね。個人的にはタスクを使った方が処理の流れが分かりやすいかなと思っています。というわけでユニティ側でアシンクアウェイト対応は進められているものの、すでにサードパーティーソリューションを使っている方からすればあんまり状況は変わらないのかもしれません。ただ重要なのはユニティエンジン内でアシンクアウェイト対応していく下地がこれで整ったということですね。今回紹介した GPU リードバック API は既存の API をアシンクアウェイトで改良したケースですが、今後は最初からアシンクアウェイトを前提として API を提供していくケースが増えると思います。今回はこんな感じでアシンクアウェイトについて解説しましたが、いかがでしたでしょうか。長々とお話ししましたが、すでにアシンクアウェイトを使っている方にしてみれば、まあそのまま使い続ければ OK って感じですよね。現時点で何かが大きく変わるわけじゃないんですが、これからユニティ側にアシンク対応の API が増えていくことによってより使いやすくなっていくと考えればいいと思います。今回の動画が参考になったという方は高評価やコメントをいただけるとありがたいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。